デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、必要な工具を用意します。プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そしてクリーニング用のブラシが必要です。これらの工具は、作業をスムーズに進めるために重要です。次に、Dyson HD01 の電源を切り、プラグを抜きます。この作業は、安全のために必ず行ってください。次に、底面にあるネジを外します。このネジは、トルクスドライバーを使用して外します。外したネジはなくさないように保管しておきましょう。ネジを外したら、底面のカバーを慎重に外します。カバーが外れたら、内部の清掃を行います。ホコリやゴミが内部に溜まっていると、機器の性能に影響を与えることがあります。クリーニング用のブラシを使って、丁寧に掃除してください。次に、古いケーブルを取り外します。ケーブルが接続されている部分を確認し、必要に応じてピンセットを使って慎重に引き抜きます。ケーブルを取り外したら、新しいケーブルを用意します。この時、ケーブルの端子が正しく接続されるように注意しましょう。新しいケーブルを接続したら、元の位置に戻します。この時、接続がしっかりとされていることを確認してください。接続が完了したら、底面カバーを元に戻し、ネジを締めます。ネジを締める際は、均等に力を入れてしっかりと固定しましょう。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が自宅まで訪問し、修理を行うことができます。電話不要、移動不要で、手間を省くことができます。最後に、電源を入れて動作確認を行います。すべてが正常に動作することを確認したら、作業は完了です。これで、Dyson HD01 のケーブル交換が成功しました。修理前の見積もり提供も行っているので、必要に応じてお問い合わせください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。